久しいな卓言。僧侶のそなたに聞くはおかしいのかもしれんが、比叡山延暦寺をどう思う？長い歴史を持つ仏教の最高寺院にござりましょう。しかしもう随分昔からいい噂は聞きませぬな。修行を怠り、主食にふけり、戦に出て人を殺す。滅ぼしてもよいと思うか？何を考えておりまする光秀様。わしはただ敵を減らしたいのだ。しかし腐敗しておるとはいえ、比叡山の権威を恐れる者は多い。もし攻め落とせば仏敵のそしりを受けることは避けられませぬぞ。あの男に、織田信長にその覚悟がありましょうか？本気にござりまするか？うん、攻めるよ、比叡山延暦寺。しかし殿、比叡山はあくまで違い封建の地。それを攻めるというのは世の秩序に逆らうということ。他の大名や民衆の反感を買いかねませぬぞ。まあね、民衆に嫌われんのは困るんだけど、大名に関して言えばもうすでに嫌われてるしね。しかしそれがしは賛成にござる。父上を殺したは浅井朝倉、そして延暦寺の僧兵どもじゃ。違い封建だかなんだか知らぬが、己らだけ安全な場所におるなど許されることではないわ。長吉、殿に向かって怒鳴れてない。なのでそれがしは延暦寺攻めに賛成にござる。反対する理由がどこにあろう。殿が狙うは天下じゃ。その道を妨げる者は全て排除すべし。そうじゃ、我らが狙うは天下ぞ。延暦寺など恐れるに足らず。同じ宗教勢力の石山本願寺への牽制にもなるわ。どうせ延暦寺攻めは殿の中ですでに決定しておることなのでござりましょう。我らが反対したところで揺るぎませぬな。であれば腹をくくるしかあるまい。みんな納得してくれたみたいだね。じゃあ葬式はミッチーに任せるんでよろしく。はっ、お任せくださりませ殿。こんな早朝からなんじゃ。すでに山麓は織田に包囲されておる。バカな、比叡山に攻め込むなどあってはならぬことだ。歩兵を逃すな。一匹残らず叩き切れ。本人の望みといえども若すぎるゆえ前線で戦わせるは気が引けたが、なるほど、父親譲りの武変ぶりじゃな。歩兵は許さぬ。お主ら正気か。仏が治めるこの比叡山を血で汚す気か。仏に仕える僧の血も汚れておるのか。お主ら野蛮な武士のことを申しておるのだ。ならば安心いたせ。流れるは武士ら僧の血や。戦とはこういうものぞ。死にたくなくば初めから武家の戦に首を突っ込むな。
仏を恐れぬ所業。信長は第六天魔王ぞ。いずれ必ず仏罰が下る。仏を恐れぬ第六天魔王か。その名はわしがもらっておこう。比叡山が燃えておる。明智殿、おとなしそうに見えてなかなかやるのう。そうかんじゃ。いい君じゃ、生臭坊主と。織田家に逆らうとどうなるか思い知ったであろう。ああ、わしも行きたかったのう。坊主どもの逃げ惑う顔を見たかったわ。どうかんじゃ。信長さん、あなた恐ろしいところにいるね。戦国時代だからね。